うすぐ歌い手の枠が始まるね。緊張してきた。お客さんいっぱいいたもんね。歓声もすごく聞こえてきたし。うん。でも、みのりが一番緊張してるよね。初めてのソロライブだもんね。さっき少し外に出てくるって言ってたけど、大丈夫かな？うん。あ、誰か来たみたい。みのりちゃんかな？え？はぁ、ダメ、緊張する。胸がドキドキしてる。この前小学校でもライブをやったけど、やっぱり一人でステージに立つのは緊張するな。失敗しちゃったらどうしよう。がっかりさせちゃったら、うん、足が震えてきちゃった。みんなこんな緊張する中ステージに立ってたんだ。私、大丈夫かな？おお、ここにいたのか。あれ、司さん、どうしてここに？ああ、ネネの応援に来たんだが、そこでお前が異様に緊張していると聞いてな。ステージに立つという意味では先輩な俺が少し様子を見に来たというわけだ。ありがとうございます。それで何を緊張しているんだ？実は私、一人でお客さんがいるステージに立つの初めてなんです。これまで生配信したり子供たちの前で歌ったりしてたから、少しは成長できてるなって思ってたんですけど、一人になったら全然ダメだなって。一人でステージに立ってみんなに希望を届けたいなんて思ってたけど、やっぱり私だけじゃ。花里、俺はアイドルのことはよくわからん。だがな、ステージとは多くの観客に自分の姿を見てもらうことができる、まさに晴れの舞台。磨き上げた歌とダンスでたくさんの観客を笑顔にできるのだ。え？さっきお前はみんなに希望を届けたいと言ったな。確かに一人でステージに立つのは緊張するかもしれん。だがここでステージを成功させれば、たくさんの人にお前の思いが届けられるわけだ。そうだ、うまくいかないかもって不安になっちゃってたけど、今日はみんなに希望を届けるチャンスなんだ。あの日のはるかちゃんみたいに届けるんだ。一人でこんなに大勢の人間に希望を届けられる機会はそうそうないぞ。花里ならばできる。これまで努力してきた自分を信じろ。はい、ありがとうございます、司さん。いい顔になったな。だがそれでも緊張するというのなら声を出せ。いくぞ。まずは大きく息を吸って。これは湿気。では花里、静かに発声練習するぞ。なかなかままならんな。花里さん、大丈夫かな？ねねちゃん、ワンダフーイアタック！ちょっとM、突然突撃してこないで。びっくりするでしょ。というか今天井から降ってこなかった。
どっから来たの？天井をススススッって動いて、ねねちゃんの目からピョンって来たんだよ。全然わかんないことだけはわかった。でもちょっと気が紛れたかも。ありがとね。もうすぐ出番だな。まさかファンフェスタに出ることになるなんて思わなかった。去年までは見ている側だったのに、なんだか不思議だな。でも行くたちへの感謝を込める歌なら、きっと私が一番届けられると思う。いちか。あ、志保、来てくれたんだ。うん、でも大丈夫そうだね。この前のライブよりしっかりした顔してる。そうかな。でも志保の顔が見れてよかった。今ならすごくいい歌が歌えそうな気がするよ。うん、ちゃんとみんなと一緒に見てるから頑張って。小羽も一人で歌うんだよね。緊張するかもしれないけど、しっかりね。うん、ありがとう、しほちゃん。大丈夫？緊張してない？うん、いつものライブハウスとは違うから。でもあんちゃんが来てくれたからちょっとだけ緊張がなくなったかも。え、ほんと？嬉しいな。私もだけど、アキトとトウヤも見てるからさ、いつも通りに歌えば大丈夫。小羽の実力は私が一番知ってる。だから自信を持って歌ってきてよ。うん、ありがとう。あれ、もしかしてアン？あ、はるかじゃん。なんでここに？ってみのりちゃんの応援か。え、そうだけど、なんでそのことを知ってるの？ちょっと縁があってさ、みのりちゃんに歌を教えてたんだよね。アンが？そうだったんだ。みのりのためにありがとう。どういたしまして。あ、そういえばみのりがどこにいるか知ってる？探してるんだけど見当たらなくて。あ、みのりちゃんならさっき。みんな、ただいま。あ、おかえりなさい。大丈夫？うん、司さんに励ましてもらっちゃった。心配かけちゃってごめんね。みのり。あ、はるかちゃん。よかった、本番前に会えて。どうしても伝えたいことがあったんだ。え、伝えたいこと？うん、今日ステージに立つのはみのりだけだけど、みのりは一人じゃない。私たちも応援してるから。だから何があっても大丈夫。みのりらしく笑顔でね。はるかちゃん、ありがとう。私頑張るよ。頑張ってステージの上から希望を届けてくるね。